してみる。OK やね。割れてないように見えるけど、これかな、これがだからなんかやっぱダメなのかな。これ外したやつで、これが新品だからこれかな。ここがフラフラになってんのが同通しないのかな。回数を戻して修理完了。これ。よっしゃ、いって外れたけどめちゃめちゃいって取れた取れた。しびれとる。
しゃ、またまた。で、オスが取れる。よし、
るんで、この中にあったわね。だからこれがキューって擦れた音だったんじゃないかな。どういう音だったの。